こんにちは。ナースの資格を持つウェブデザイナーのまみこです。普段はインドアの私ですが、今回は外に飛び出しました。突然ですが、皆さん、このマークは街でよく見かけるのではないでしょうか。車椅子ウォーカーの小田百合子代表が立ち上げた Vlog と世界気象難治性疾患の日 RDD がコラボした車椅子でそぞら歩きのイベントに参加するため、武田薬品工業グローバル本社へやってきました。イベントはチームに分かれてミッションに挑戦する、車椅子に乗る、白杖、アイマスクを体験する、バリアフリー写真を撮る、走行ログを撮るという5つの体験をして15時までに戻ってくるというものです。私のチームのミッションは、靖国神社の大村益次郎像の前で記念撮影すること。車椅子も白杖も未知の体験だから、緊張しながらいよいよスタートです。街へ繰り出した途端に、車椅子で街歩きする厳しさを知りました。まずは歩道の傾斜。すごい新鮮ですね。大丈夫だ。時には歩道の障害物が道を狭くします。まずどこから電車に乗れるかですよね。地下鉄マークは見えるけど階段は使えない。エレベーターはいずこに？商業施設の中にあるらしいけど、周辺地図を見てもエレベーターの位置が分かりません。みんながいるからよかったけど、一人だったら途方に暮れていました。エレベーターを探すだけで大変ですね。ビルの中にあったりするんですよね。迷いながら見つけたエレベーターの誘導サインに沿って進むと、やっとエレベーターが。でもせっかく見つけたエレベーターは狭くて、車椅子は1台しか乗れません。ボタンは低い位置にあるけど、こんな小さな車椅子マークです。新しい施設でもユニバーサルデザインは難しいのかな。ようやく地下鉄三越前駅の改札につながる通路に出て、改札までの坂を下りますが、これがまた傾斜があって、車椅子だと介助がないと危険です。やっと駅の改札にたどり着いたけど、ここまでなんと30分以上が経過していました。三越前から九段下までわずか3駅だから、ものの10分15分で到着しているところです。車椅子だと改札にたどり着くだけでこんなにも時間がかかるなんて。この改札も車椅子が通れるところを探さなくてはならないので、車椅子で電車に乗るためにはいくつも壁を突破しなければなりません。病院で車椅子を使うときは、歩行が難しい患者さんを運ぶ便利な道具で何の抵抗もなく使っていました。それは車椅子でも安全に移動できる場所だったからだと気づきました。たとえ介助者がいても車椅子で外に出るのは相当な覚悟が必要だと実感しました。この後ようやく電車に乗れるのですが、介助訓練を受けている駅員さんがいなかったらできなかったことでした。次回第2話、ミッションクリアをお届けします。お楽しみに。